はいどうも、音入ってますね。皆さんこんにちは、タクトルです。というわけで本日もビレッジオブサイバーやっていきましょう。さあというわけでね、はい、めちゃくちゃなライブでございます。ジェルダさん、お、ローザ黒出た。あの雷怖いわけじゃねえんだけど、音うるせえと困るんで、あの集中するためにヘッドホンつけてます。普段はね、あのなぜでしょう、別にぶっちゃけこのゲーム音聞かなくても成立するんで、めちゃくちゃね、あのやってる僕からしてはヘッドホンつけないでいつもやってたんですけど、さすがに今日ちょっとね、この雷聞くのもあれなんでヘッドホンつけてます。さあというわけでローザちゃんと映りました。はいはい、まあまあまあ、共有者で、ね、人間、はい、占い 3?4? あ、占い3だわ、ごめん、びっくりした。占い3、霊道1、霊道1あり。ただ踊り子が丸と。洋平さん踊り子を城扱いしてるけど、ユリアン君釣っていいかな。だって今共有者が確定だから、そこに合わせてくしかないでしょ。こうでこうだ。ユリアン君釣りましたと。はい、4日目、カルル、うん、共有者が続々行ったね。お、クレメンス黒白出た。じゃあクレメンスさん釣って色見ましょう。ぶっちゃけこれで共有者がもういないってなった時は知らないです。もう、あー、カリウドか。ぶっちゃけ困るな、この段階でカリウドいなくなると。ユーディットちゃん、はい、5日目、あら、ヨハナさん、ナムエル黒、フーゴー黒、ユーディット白。じゃあフーゴーから見てっか。よし、いきます。フーゴー釣りと。ヨーコが見当たらないな、まだ。6日目、ミリーちゃん、リバー白、ダービット黒。あ、フーゴー白出た。じゃあマテウス釣っちゃうか。ってことはフレメースとザブエルは釣ってオッケーっていう扱いでいいんだよね、多分。え、マテウスさん釣りと。はい、7日目、あら、ヘルムート。おお、こっからあと三輪狼釣ってくだけなんだけどさ、どういうこと、どういうこと、どういうこと、何もいなくなった、やばい。あれ、背徳かよ。じゃあもう霊能いなかったんだ。ってことはあの占い師もじゃあ嘘だよな。だって黒出ししてるもんな。やばいやばい、猫またかんだなお前それに釣れたのかって、うさんくさすぎるでしょ。とりあえずこいつ釣って、誰だ、考えるとしたら。まあ、いや、釣ります。とりあえずこれ最終日まで行くか。言ってくれたらありがたいけど、行った、最終位まで持ったね。フォルカ、あら、ニークロ死んだ。ニークロって誰だ。ああ、はいはい、3に黒出しされてるダービットか、2に黒出されてるダイク、怪しいよな。いやー、こうかな、こういきます。頼む。ってことは、マテウスが死んだと信じたんだよな、今だと。それしかないんだ、ヒント。うわ
今か。ギルド、お前、霊能か。ガー、それはやだよ。それはきついよ、さすがに。あ、人狼連れてた、最初に。じゃあ、そういうこと？ユリアン君、死占いってこと？あー、それはちょっと難しかったな。なんか、偶然に偶然を重ねてここにしたんだな。そうか。マジか。ウーゴーさん、村人、うん。で、ミリーちゃんが、あ、ミリーちゃん、ガリウドか。で、マテウスは何？あ、人狼か。で、ヘルムートが、村人、うん、うん。クレベスさんも人狼？あ、そうか、失礼か。そうだ、そうだ、そうだ。いやー、そうか。背徳そこで、言ってるとは思わねえもんな。で、オトフリッツさん、ネコバトだったか。で、ミハイル君、人狼か。で、ハンスが強心か。うまく書き乱されたな。いやー。マジか。2番だったか。強心に囲われてたか、やっぱ。そっか。はい、というわけで、じゃあ、今日これで終わりにしたいと思います。というわけで、また次回の動画。いやー、でも悔しい。待ってくれ。ちょっと待ってくれ。ちょっと待ってね。ラストが、こうなってたよね。いや、それ囲われてたよね、やっぱ。はい、というわけで、じゃあ、今日これで終わりにしたいと思います。というわけで、ここまでご視聴ありがとうございました。タクトでした。また次回の動画配信などでお会いいたしましょう。ありがとうございました。バイバイ。